兄やんさ、あ、そう、今思ったんだけどさ、お兄ちゃんも同じ顔の可愛い方してる気がする。なんか兄やんも多分今兄やんと同じパーツの位置で、昔からそうだけど、兄やんも同じパーツの位置だよ多分。すごい、顔って変わるんですね。大人っぽくなっちゃった、なっちゃったじゃないよ、ちゃったって言わないで。表情筋が、なるほど。でも私そんな、あ、そっか、確かに表情筋鍛えられましたかね、落語で。ニーヤンが、ニーヤンはね、ジャオに寄せてるわけじゃないと思う。ハオちゃんの顔の男性はちょっと怖いかも。ニーヤンは鼻がパパに、鼻がもうちょっと変わったらね、ニーヤンになるよ。目は本当にそのままなんですよ、びっくりするくらい。目だけ見たら、え、これ同一人物ってなるくらい。あと口も同じ、私口ちっちゃいんですよ。口ちっちゃいのね、ちょっと嫌なのは、まあでもどうもできないからいいんだけどさ。またクックって言ってるよ、こんばんは。そう、変わらん方が良かった。いや、なんか、え、なんかそうだな、変わってからすごいいい方向に変わってるなら嬉しいんですけど。うん、そう、あのね、この前ね、東京から新潟に帰ってくるときに、なんか思ってたより新幹線混んでて、しかもなんか同じような人がいっぱいいたの。多分越後湯沢でいっぱい降りてったから、多分スノボーとかスキーの人なんだと思うんですけど、もう全員ニーヤンみたいだったの。すごく、私めっちゃチャラチャラしてるわけでもないけど、なんかわかるじゃないですか、スノボをやってる人ってこういう感じだなみたいな。そう、すごい、もうニーヤンめっちゃいいんじゃんと思って。そう、なんかありがとうございます。そう、それをね、ママにね連絡したらね、あーなるほどねって言われて、めっちゃニーヤンいっぱいいたからちょっと怖かったよね。一人で新幹線隅っこで帰ってやってました。ハートありがとうございます。本当にニーヤンだったんだもんね、本当に。確かに、でもニーヤン多分量産型な気がする。ニーヤン量産型な気がするよ、わかんないけど。本当に、だからみんなにニーヤン見てほしいんだよね、どんだけどんだけ似てるか。触覚なくなった、あるよ。モルハシ家のニーヤーはね、それはワンちゃんなのよ。古舘家のニーヤーは人間です。元気にしてるかな、全然会ってないんですよね、本当に会ってない。ニーヤンに一番会ってないかも、多分連絡は取るけど。
日の髪型は決めてないです。迷ってます。迷ってるっていうか決めてないです。年末あって、年末ね、兄やんだっけね、おばあちゃん家行っててね、ちょうどこんな感じだったんですよ。こんな感じで、この前も会わなかったし、その日のね、髪型本当にどうしよう。でも様子見つつ、妹が4人いるけど、何、めっちゃ素敵な兄弟。私ニーヤに可愛いなんて言われたことないですよ。絶対喜んでると思います。妹ちゃんたち、プロデューサーから髪型の指示してなかったです。でもちっちゃいもんのリハ中にやっぱりサラが結構プロデュースして決めてくれたんですけど、構成とかね決めてくれたんだけど、やっぱり本人がその場にいないと分かんないことってあって、でも別にサラを呼ぶわけにもいかないなってなって電話しました、みんなで。リハ中にサラに電話して、え、ここってどういうことみたいな、ここってどういう感じがいいんだろうみたいなのを電話したの。そうこんばんは。でサラも、ね、すぐ出るのよあの人。でなんか「サラも向こう行かなきゃ分かんない」ってそう言ってたけど、もっと音量上げて、え、これって私が音量上げた方が、私の音量って声のボリュームってことですか、それともそちらで設定とかで音量上げたりできないですか。こんばんは。はい、そうそのうちチューブで指示を来たりしてね。ダメだ、今歌っちゃいそうで怖い。ちょっとちゃんとシーンってしておきます。こんばんは。音量マックにするとちょっとうるさいぐらい、すいません、ちょっとうるさくて。アオの配信いつも音量マックスだわ。聞こえてますか。こんばんは。天然のキャオちゃんとテラヒナの後ろ髪ツヤツヤ、最近また髪の毛ツヤツヤになったから、ほらバレるって、バレるっていうかさ、みんながさ、あ、これもしかしてこんでやるのかなってコメントするじゃん絶対。あ、なんかそういうのごまかせないから嫌なのだって。みんな、なんか青がなんか口ずさんだ、え、それもしかして明日やるのって、ごまかせないんだ。最近ね、髪の毛ツヤツヤなんだけどね、何もしてないんです。多分した方がいいんだと思うんですけど、めんどくさくてしてない。こんばんは。そう、でも
この前落語の時にメイクさんに髪の毛ツルツルだねって言ってくださって、嬉しかった、ありがとうございます。シャンプーはなんかママとお揃いのなんかね、薬局に売ってなくて、ママから提供されてるの使ってます。なんか緑のやつです。情報量少なくて申し訳ない。こんばんは。パンテーンはあんま使ってない。そう、昔一髪使ってたけどやめた。でもシャンプーってすごい大事なんですよ。みんなが思ってるように髪の毛って乾燥してるのよ。私そうだから保湿するシャンプー使ってからめっちゃ髪の毛変わったの。だからお手製、うん、ママはシャンプー屋さんではないです。どんどん迷宮していく私のお母さんの職業。髪の毛私もうね、髪の毛ね増やしません。増やしたい。だって量多いから。最近ありがとうございます。古田ためです。これさ、本当にさ、わかんないんだよね。ちょっとね、なんかなんてやつだっけ。ルベルってとこ今出てきた。ちゃんとルベルってとこのシャンプーです。シャンプーとトリートメント使ってます。調べてみて、ルベル。私もあんまなんかわかんないんだよ。でもどうなんだろう、ね、なんかミーアンとかパパとか全然シャンプーこだわってないから、どうなんだろう。男の人ってやっぱこだわるものなんですか、シャンプーって。高い、そんな高くなかった今値段見たら。調べてみて。なんか私のシャンプーそんな気にならないと思うけど。そうだよね。あ、でもね、聞いて、私のお兄ちゃん青より高い髪の美容院行ってんの。兄やんびっくりしちゃうよね。へって思ったもん。しかもへって思ったし、あ、別にそんなヘアオイル別にめっちゃ塗るわけでもないのに、私のお兄ちゃんなんかめっちゃなんか、え、それすごい結構なんか美意識高い女の子が使うヘアオイルだよねっていうのを使うんですよ。こんばんは。びっくりしたもん。まあ、でも人によるよね、そういうの。アイドルの兄がアイドルの妹より美意識高いと困るんですけど。こんばんは。そう、めっちゃ高い。なんかすごいさ、高いさ美容院行ってるんですよ。びっくりしちゃうよね。でもね、ヘアオイルってなった方がいいらしい。ちゃんと
教養兄ちゃんです。なんかどんどんさ、青の話、青がするニーヤンの話できっとみんなの中ではニーヤン像がだいぶ出来上がってると思うんだけど、ニーヤンに近いあげてないでしょ。私はお兄ちゃんがもらってきたチョコを食べてました。でもお兄やんの友達とか青にくれてたりしてたんです。優しいよね。これ妹ちゃんにって言って。ね、チョコレートね。パパはチョコもらってないと思う。青とママがパパにあげたことあるけど、パパがチョコもらってきたって言って会社から帰ってきたことはないです。でもパパチョコ大好きですよ。すごい、なんかさ、バレンタインの日にさ、お母さんとさ、娘がさ、お兄ちゃんとお父さんのためにチョコケーキを手作りするって、すごい平和な家族像ですよね。ひまじゃ絶対ありえないと思っちゃうけど。パパはママに聞いて、いや全然、パパ普通に家でご飯食べてるイメージ。こんな話してなんか需要ありますか。チョコミルク派それともビターミルク派。でも私なんかチョコ、私めっちゃすごいチョコを欲しい、チョコめっちゃ食べたいってなる人じゃなくて、どっちかというとグミなんですよ私。チョコってさ、くどくなっちゃわないですか。あんまり、いや普通に好きなんだけど、やっぱ私甘党じゃないのかも。だって甘いかしょっぱい選ん、いや甘いとしょっぱいやったらどっち取りますか。私はね、もうどっちかじゃなきゃいけないの。甘いものかしょっぱいものどっちが食べたいってなったら、私多分しょっぱいの選んじゃう。そう、甘い、しょっぱいです。いや甘いなんだ、しょです。しょですって言い方なく、しょ、そうね。え、結構甘党多いね。 あんこは美味しい。私もな、星になるの？なんで？しょっぱいものが好きですってコメント打てないじゃん、それだったら。でも両方じゃない。まあ確かにね、そうだよ、しょっぱいものずっと食べて生きていけないもんね。そういうことですね、結果。こんばんは。私も断然しょっぱいの好き、お菓子。こんばんは。あーダメだ、歌っちゃいそう。もうふと流れてくる、やだ怖い。黙ります。汗よくね、そういうこと。まあ別にそんなに常に塩分取ってるわけじゃないんだけどね。
昨日のドルナン、え、ドルナンって初めて聞いた。アイナンにしてくださいありがとうございますそうね、そういう時はマックスを歌おうって言う。そうよ、そう、そういうことよ。最後のトンネルを青ちゃん抜ければ近づく超絶かわいい青ちゃん。 OK、 もう大丈夫です。もうさ、コールないのさ、改めて考えると寂しいよね。だってさ、おさ、誇りの丘の初日の時にさ、自分がステージに立って、それでお客さんから名前を呼ばれるっていうことありますかっていうくらい嬉しかった。わかる、私今日元気ですよね。なんで、やだやだ、いいことなんですけど、なんでこんなに今日テンション高いんだろう。多分本当に今私のテンション爆発させたらもうちょっと高くなるけど、抑えときますね。もうすぐ、もうすぐテストって、もうすぐテストで、明日公演なのに公演の逆に、逆にテンション上がってる説。私こんな能天気にいられてる、いられるような場合じゃないんです今。本当にあ、でもね、今日学校で小テストあったんですけど、ちゃんとできたんですよ。自分で自分のことを褒めたたえました。理科の計算方法はもうあれは暗記だって思って、今日ずっと問題解いてました。公式覚えるの苦手なんだよね。やっぱり何かに覚醒、いやもうこれも落語のおかげかな。いいね、ありがとうございます。これはもしかして落語のおかげですか。いいね、ありがとうございます。記憶力上がった、でもそれ本当にあるとは思う。落語やってから記憶力上がった説。あれ、ありがとうございます。落語をやれば人をポジティブに変えられるよ。でもなんか、なんだろうな、バラありがとうございます。でも本当になんか落語やってからいい感じに度胸はすごいついたなって思うし、でもなんか一緒に落語出演してた、あの同じね、キャストの皆さんに、なんかやっぱりその17歳で落語ってすごいねっていっぱい言っていただけて、でもやっぱりなんかアイドルだとやっぱ度胸があるんだねみたいな話をしてくださって、ああそうなのかなと思って。確かに今まで結構なんだろう、そのやりきらないといけないみたいな状況にやりきらなきゃいけないって思うことが、確かに今回が初めてじゃなかったから、そういうのはちゃんとなんか今までのアイドルしてきて、そういうのってできるようになってたのかなって思ったりもしました。こんばんは。
経験し、経験してない方もいらっしゃいました。こんばんは。古舘先輩ですね。いつ3期生来ても大丈夫ですね。ねえ、でももうすぐだもんね、きっと。まだあれだけど、募集中だけど。あ、なんか TikTok 見てたら流れてきたの、3期生募集中っていうのが。あ、 NCT だ、ファオいるって思った。ほら、ありがとうございます。高畑さんもめっちゃいい方だった。めちゃめちゃ優しかったです。本当になんか、その落語の楽屋が本当になんか一つの部屋でみんながいるみたいな感じだったし、やっぱ人数が少なかったから結構喋る機会も多くて、もう結構その一人の作品も15分ぐらいだから結構長いし、もうみんなその一つの落語をやることのその緊張具合をドキドキって感じだったから、本当に一人終わって落語楽屋に帰ってきたらもうお疲れ様ですっていうのがもう毎回毎回で、ありがとうございます。ねえ、だいぶ変わりますよね、3期生来たら。ねえ、なんかどう、本当になんか楽しみで、くんが入ってくるのか。あら、ありがとうございます。いやー、でもなんかだんだん3期入ったらこうなるのかなみたいなイメージっていうか、あー、こんな感じなのかなっていうのがだいたいだんだん想像できるようになってきたけど、多分実際に3期生入ってきたら全然違うんだろうなと思ったりする。ハート、ありがとうございます。いやー、でも本当にどんな子くんだろうね。青たちがオーディションの時も先輩こう思ってたのかな。あと、ありがとうございます。なんか自分がさ、これからオーディション受ける子、オーディションを受けて入ってくる子を待つ立場になるって、なんか変な感じ。自分はもうずっとオーディションを受ける側の人間だと思ってた。先輩に聞いたり話した、この前その48タイムズさんの取材の時に美晴さんとはるかと取材していただいたんですけど、その時の楽屋とかで結構美晴さんと話したりして、はい、ありがとうございます。そう、ね、いやー、でもなんか3期生入ってきてくれてすごい、もっと NGT がメラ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 もっと盛り上がれればいいなって、盛り上げたいですよね。ね、ハート、ありがとうございます。ねえ、本当にすぐだよね。
しかも私ももうすぐで高校3年生になっちゃうんだよ。なんかもうびっくりしちゃうびっくりしちゃうよ。明日もそうです、みはるさんも明日一緒なので。アホもびっくりだけどみんなもびっくりじゃない？本当にびっくりしちゃう。なんかだって本当にさ、最近なんかもう友達ってそれも地元の友達ね、地元の友達ともうずっと進路の話めっちゃするみんなの進路どうするの？でもなんかその友達が、私が大学生になったらもっと会おうと遊べるかもねって言ってくれた。すごいなんか変な感じ、同級生友達の口から大学っていう単語が出てくるって。ああもうそんな会話もするようになってしまって。いいね、ありがとうございます。猫ありがとうございます。でも本当にさ、時の流れ感じるよね。だってさ、私中学1年生って本当にこの前だと思うの記憶なの、青的にはね。でも中1の時2017年で、もうそっから数えると5年経ってるんですよ。びっくりしちゃうよね。そうだよ、もう成人になるからね。まあ法律的にはもう今年か成人になるけど、やばどうする？ってどうもしないけどさ。もうでも本当にそう、なんかもうそのさ時の流れは止めることはできないんだから、もういかにその時の流れに自分が対応していけるかが大事よね。大人でもおちゃん、そうだって私もう次病院行くってなったらもう小児科じゃダメですもんね。絶対もう小児科じゃないのか。もなんか私多分本当にちっちゃい頃の記憶がすごい鮮明に残ってるタイプで、全然ついこの間のように幼稚園の時の記憶を思い出せるんですよ。だからもう余計変な感じだから、ある意味その子供のすごい子供の時の記憶ってすごい残ってるんですよ。だからもう逆に変な感じ。あーでもなんかそうだな、もう大人になったんだもんね。まあでも大人になった方がさ、なんて言うんだろうな、結構一人でできることって増えるもんね。なんかね、選挙も。でも私中学生の頃からずっと選挙行きたくて、こうやって珍しいと思わないけどすごい、ね、そうずっとね選挙行きたいってずっと言ってたなかなかいないけどね。ご協力ありがとうございます。ということで今から明日の夜ご飯を発表したいと思います。そうだな、早いですね。今日も一日、明日は公園だよ。みんな公園を後って何食べるの？じゃあね。
日の夜ご飯はじゃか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 じゃん、ラーメンです。みんな公演後だったらラーメン食べやすいんじゃない？公演後じゃなくてもラーメンってどこでも食べれるでしょ。肉、おお、今日は今何食べたいかな。今は何だろう、今食べたいもの何だろう。枝豆ということで、明日の配信時間は夜の9時半から配信します。きっと間に合うと思うので公演後に配信したいと思います。多分公演の話とかもすると思うのでぜひご覧ください。ということで復習タイムします。もうこれはちっちゃいもんポーズでしょ。ちょっと青にしては意識高めじゃない？スクショ。テレッテッテッテン。これ歌っていいよね。歌いました？ということで今日のランキング読みます。13位青森からさんありがとうございます。12位バイケンさんありがとうございます。11位ブンちゃんさんありがとうございます。10位シロタンさんありがとうございます。引き継ぎ。9位 MS さんありがとうございます。8位金堂さんありがとうございます。7位ノーニャーさんありがとうございます。6位大関さんありがとうございます。5位新潟カズさんありがとうございます。4位明日を恐れるヤミーさんありがとうございます。3位ジンさんありがとうございます。2位ポンポンさんありがとうございます。1位お嬢さんありがとうございます。皆様今日もありがとうございました。ということで、あ、なんで今日こんなに元気なんだろう。誰か証明して。ということでおやすみなさい。明日は公演よろしくお願いします。劇場に来てくださる方はまあ天気に注意しつつ、お家で DMM だよーって人も遅刻せずちゃんと目パッチリ開けて見てみてください。ということでおやすみなさーい。ありがとうございました。バイバーイ。でしたね。ありがとうございました。